おはようございます。一級オンデマンド。はい。今回はスペシャルゲスト来てくれています。さあ、東北が誇るアイドルグループ、いきなり東北さんから葉月優奈。こんにちはこちら、道のくのスターダスト、いきなり東北さんの葉月優奈です。よろしくお願いします。お願いします。次に今日は、俺らを誇りに来たのこれ物騒なもん持ってるな、はい、ちょっとこれで街中歩いてきました。危ねえ危ねえ。それ多分ユニフォーム着てるし。そうなんです、いきなり高校のユニフォームです。そうね。で、俺もほら、ちょっとユニフォーム着てるわけじゃないですか、うん、そうですね。で、君高さんも野球帽をかぶって、で、あの、ここどこかと言いますと、うん、仙台は、はい、国分町の、え、これ何だ、王じゃない別に王、まだ王じゃないじゃん国分町にある野球居酒屋、うん、はい、一か八かというところに今日は来ております。やった、お邪魔してます。飲むんですね、3人でそうですね、そうですね、じゃないの何飲みますか、最初は生ビールですか違う大五郎、大五郎、大五郎ですか。何歳でしたっけ17歳でした。ダメよ、居酒屋さん、うん、なんでここにいるかっていうと、はい、まあここね、うん、野球居酒屋でほら、いろんなユニフォームとかあるわけじゃない、うん、あの宮城県内の高校のユニフォームとか、ね、まあ、あとプロ野球のユニフォームちょこっと飾ってあったりとかしてるわけですけど、うん、まあ、我々一級の2人もそうですし、うん、あのいきなり東北さんの、ね、はい、キャプテン、はい、伊予さんもさん、そう、野球好きですし、そうですね、あとは曲をね提供しているパンダライオンのキムさんとか、うんうんうん、あとジンマシンのマジカルヒモリくんとか、うんうん、イービンズの斉藤さんとかね、あ、そうなんですか言ってもわからない言ってもわからないです誰ってなっちゃう使って、ここは使ってあげてイービンズの斉藤さん使ってあげて、斉藤さん、いつもお世話になってます。いや、もういないけどいいの斉藤さん、そういういないじゃんもうイービンズにはいないですけど、いるよ。なぜかちょっとこう、野球好きが多いわけ、そうなんで、ね、過去何回かここでみんなでね、そう、大人だけでね、うん、ちょっとメンバーはね、お酒飲めないから、もちろん、でも写真送られてきましたキャプテンが、あの、このユニフォームを着ている写真を送られてきて、みんなで、あの、その写真をコラージュするっていう何それ、よくやるんですよね。ちなみに君高さんも結構コラージュされてます知らないところで、その噂には聞いてなかった。本当ですか、はい、今度ちょっとじゃあ藤谷美優から多分来ると思うんですけど、伊予さんコラージュされて、君高さんコラージュされてて、なんかすごく寂しい。アイコラしてあげてよ。アイコラじゃないアイコラまた別だから、お前ミユに言ってきますつけてあげてよそう、でもほら野球の格好してるけど、はい、どうなの、ユナは野球好きなの？好きです、好きですね。結構観戦も行きますし、うん、昔はあの楽天のファンクラブとかも入ってました。なんで今入ってる？いや、ちょっとあのタイミングを逃しちゃうんですよね。あ、更新のってこと？そうです、そうです。あ、毎年更新なの、あれ？そうですね、へ、毎年更新です。好きなんだ。好きです、結構行きますね。好きな選手とか？え、でもあの私はあのまずマー君がいた楽天から好きになったんですよ。あの絶頂の時ですね。絶頂だった今も頑張ってそうです、今も頑張ってます。日本一になったと、ね、そうです、そうです、うん、マー君がいて、美馬さんがいてっていう、あのいない人ばっかじゃん、もう今志麻さん、志麻さんがいて、いや、いない人ばっかじゃん、ブラウン監督、いや、いないって、しかも1年だけあの頃が好きだったんだ。あの頃が最初すごい好きになった時なんですよ。まあすごい優勝もしましたし、うん、でもそこから結構見るようになって、今はでも銀次さんとか好きですね。あの銀次さんは私が昔ゴールデンウィークに銀次デーっていう時があったんですね、うんうんうん、でその時にすごいさよなら勝ちみたいなのしたんですよ、確か。でそれではもうかっこいいって思いまして、地元でね、岩手の球場でね、はいはい、あったあった、もうかっこいいって思いまして、それで惚れました。ここぞという時にちょっと活躍する選手がやっぱりいいですね。今なんか原監督みたいな原監督みたいになってるけど野球だから詳しいっていうか知ってるんだよね、うん、そうですね。あれ高校野球は好きな、高校野球、あ、好きですね、好きでした。一番は、うん、一番はというかやっぱりあの佐藤瀬那投手がいた、あの平沢さんとかがいた、うんうん、あの仙台育英の、お、あ、ありますね、この仙台育英を結構応援しています。でも金足農業とかも強かったですね、この間の。
ねえ、あれはすごかったですね。この間のってもう何年も前だけど、いや若いからそんぐらいの記憶なんじゃないの。いやまあそうかそうか、そうですね、うん、だって小学校、中学校であんま見ないもんね、うん、高校野球って。そうですね、大越とか知らないでしょ。行くやな、大越知るわけないだろ。ちょっとわかんないですね。ほら、知らないで、大越帝京高校と仙台育英が決勝戦やって、はい、くしくも育英負けたんですよ、帝京高校に。準優勝、準優勝、その時の大越、大越世代わかるわけねえだろ。大越知らない。タケタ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 旧式目指してるんですよ。目指してますよ、グループで。私、あの、飛びます。飛びます。坂上二郎さん、坂上二郎さんだ。一瞬飛びます。地区雲塚言います。いや、違う。助かるぐらい、アイキャンぐらいじゃない。投げられるようになってるんです、あの距離を。あ、18点。はい。え、マジで。だいたい18メートル。届くってこと、ノーバウンドで。はい、多分18メートルですね。え、18メートル？18で、うん、そうだよね。え、多分そのぐらい。18.68。それとも少年野球の距離だったのかな。じゃあ少年野球の距離でやったの。ちょっとわかんないですけど。でも練習してるってこと？してますね。私、弟がいるんですけど、うん、弟がどっちも野球をやってるんですよ。そうなんです。で、家族的にももう野球って感じなので、うん、それで一緒に練習にちょっとやらせてもらったり。あ、そうなんだ。はい、全然ここですけど。メンバーの中で一番自信あるの？運動神経ですか？うん、うわ、運動神経はないですね。野球に関して、野球に関して知識とかだったら、うん、私とあと真珠とかもすごい好きですね。おでも真珠は甲子園が結構好きなタイプだと思います。そうなんだ。はい、でもほら、メンバーでもしね、いきなり東北さん、はい、始球式決まりましたってなった時に、はい、マウンドって一つじゃない。どういうふうにやってるの？どうする？あ、誰が投げるか。一緒に投げてる。あ、9人一緒にとかってことですか？3人とかは見たことあるけど、9人並んでは見たことない。どうするの？もし1人だけって言われたら。いや、そこはまあ私投げたいですよね。いや、でも俺がじゃね。主張してる方いますけど。投げみたいに。なんでマネージャーさんが、ね、誰ってなりますよね。誰ですか？いなり東北さん、マネージャーよ。誰？お父さんって、ゆのパパってお酒飲むの？飲みますね。何飲むの？大五郎。本当に？わかんないですね。いや、でも家で大五郎は見たことないですね。コスパいいね、お父さん。そうですね。聞いてもわかんないから、お酒の銘柄とかきっと。宝焼酎とか。宝焼酎？大体そっち側の。ビールとかさ。ハイボールとかあるんですか？ハイボールとかは飲んでますね。あと最近なんかちょっとこう、やっぱりもう年なので、うん、なんかコレステロールゼロとか飲んでますね。ああ、気にしてるんだ。そうです、そうです、そうです。そういうの気にしてますね。お父さんは家でお酒飲みながら、つまみとか食べてるわけじゃん。食べてます、食べてます。そういうのはもらったりするの、つまみ。食べますね。というか基本私がつまんでて、それを勝手に食べるって感じです。私、つまみすごい好きなんですよ。あ、例えばどういうの？いや、もう刺身も食べますし、あと馬刺しも大好きですし、うん、あとチャンジャチャンジャ、おー、あと、まあ、キムチとかももちろん好きですね。ちょっと辛めの。あ、そうですね、辛いのが好きです。いや、それ何飲みながら食べるの？だって、あ、大五郎ですかね。いや、ダメだった別に無理にボケなくていいよ。今振ったわけじゃないよ、別にもう用意してました。ジュース、ウーロン茶とか言うのかなと思って。そうですね、普通にお茶飲みながらですね。あんまりジュース飲まないので。でも珍しいね、この年頃でちゃんじゃ食べて、うん、そうですか。うん、でも結構メンバーの中だとリネとかもそういうおつまみがすごい好きですね。へー。だからなんかみんなでメンバーでご飯に行くと、だいたいユナとリネがそういうおつまみ系を頼んで。どこ食いに行ってんの？東北さん結構お酒はそんなに飲まなくてもいい大衆居酒屋好きなんですよ。そんな入れんの？わかりますか？あのこういう、いや違います、本当に夜です。こういう本当のバーみたいなところは絶対お酒飲まなきゃいけないじゃないですか。いや、まあまあまあ。でもすごい有名な、うん、すごいでかいなんかいっぱいポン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 ってあるような居酒屋っていう言われるようなところだと、うん、いろんなメニューあるじゃないですか。あるある。そういうところに行ってご飯食べに行くってこと？あ、そうです、そうです。へ、仙台サンプラザホールの後の
花の前に行きました。いやいや普通の若手芸人の打ち上げじゃねえかもしれない。最初はすごいなんか高級なところを予約してくださったんですよ。でもメンバーが嫌だって言って花の前がいいって言ってちょっと変更していただいて、あ安いからじゃあそっちで全然いいよって言ってくださって。ちなみにどこ予約してたんですか。花の前ですか。その行く前、そう本当に行く前なんか牛タン屋さんですよね。なんか牛タン料理みたいな。そうだよね、大きいライブ。もう牛タンの方がいいんじゃない。牛タン料理。いやでもそれでもみんなはやっぱり慣れ親しんだ味のそういうフライドポテトとかがあるようなところが好きなんですよ。花の前。はい、花の前。スポンサーにでもついてもらってんの。めっちゃ言うけど。連呼するよ。花の前ワタミとか行きますね。有名にみたいなチェーン店だね。はい、せっかくここも居酒屋なん で、はい、ちょっと一押しのメニューがあるんで、うん、今日ユナに食べてもらってワクワクちょっと一言なんか食レポしてもらいたいなと。おー、いいね。まず一品目、はい、昔ながらの鉄板ナポリタンでございます。来ましたナポリタン、ね、昔ながらの大越世代の大越世代大越世代どうなんだですか。昔ながらってもっと前のことも含まれてる。急に締めすごいよ。でもうまそう。そうすごいいい匂いがしますね。どうナポリタンとか好き。あ好きですね。昔ながらのってついてたら余計食べたくなりますよね。そうそう、はい、じゃあちょっと一口でいいんでちょっと食べて いいですか、はい、どんな味がするのか。いただきますね。オッケーオッケー。じゃあちょっとこの卵のところと一緒にいただきます、ね、ゆながどういう風にこう食レポするのかって。えそんなに期待しますちょっと一口いただきたいと思います。いただきます。うんうん、おうおう、あ、美味しいです。すごいあのケチャップの味が、うん、ドカーンとまず最初にきますね。おへー美味しいですね。じゃあこのソーセージも、うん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 、あ、いい、出た、うん、出ました。うんうんうん、うんふん、うんふん、うん、何ってか全然わからない。これ滝川クリステルみたいな、おもてなしみたいな。あすごい美味しいですね。このソーセージがでかい方が私好きかもしれないです、うん、あ、そう、食べ応えある。ありますね。フランクフルトです。フランクフルト入ってるみたいな。フランクフルト入ってます。合ってる。フランクフルト、はい、よし。噂で出てたな。クイズ1問正解。あ結構あれなんかもちもちしてる、うんうんうん、麺がね、美味しいですね。うまいうまい。どうですか。近い近い近い。顔隠れちゃう。どうですか。顔隠れる。どうですか。味のグランドスラムや。意味が分かんないし。グランドスラム満塁ホームラン。あ、なるほど。それぐらい美味しい。説明させない。一番恥ずかしい。そうですね、ごめんなさい。ダメですね、もうボケは聞き返しちゃダメです。グランドスラム結構最上級よ、うん、もう味のグランドちゃったもう。そう、さようならってこと、うん、次とか食レポしたらもうツーベースとか。もしちゃう。それ一番出ちゃったかも。一番最初出すもんじゃなくない。グランドスラム美味しい、これ、はい、そうですね。次、味の何出てくるか楽しみ。その上あるんですかね。じゃ野球用語で例えるとどんな味。あ、いいぞ。バント。あら、そんな小技な感じ。小技結構ガッツリくるよ。バントですかね。これでバント、これバントなんだ。あ、そうか、でも昔ながらのナポリタンで手堅くいきたい。手堅いってことだ。そうですね、うん、そうです。判定の、そうです。1番バッターがまあちょっと打って、うんうん、1塁に走って2番バッターがバントって。なるほど、手堅い野球ね。まあ定番というか昔ながらのね、はい、可愛いだ。ナポリタン界の可愛い、可愛いよ。ナポリタン界の可愛い。全部野球選手に例えるんですか、料理を。お、いいんじゃん。だってここのメニューね、野球居酒屋なのに野球っぽいメニューがないよね。なんだよ。そうなの。メニューで変えちゃおうか。あ、変えますか、うん、選手名を全部つけると。うんうん、じゃあ川合さん、そうじゃん、送りバントナポリタン。頼むの恥ずかしくない。送りバントナポリタン、絶対ナポリタンっていう、ね、頼むと。送りバントナポリタンが一番ちょうどいい。ナポリタンってでも言うならそう感じたんだから。そうね、うん、バント
送りバントナポリタン、うん、いいですか。はい、じゃあ送りバントナポリタンで。はい、じゃあ名前変わりました、はい、送りバントナポリタンです。これから皆さんそう呼んでください。特大わらじコロッケでございます。わらじコロッケ、わらじコロッケ、わらじ、これ大きさ比較するのがあれだけど、ユノの顔と比べても、いや、そう、こんぐらい YouTuber っぽい。もっとな、だーん、全然でかいよ、すんごいでかい。これ何人前ぐらいの。これは2人前。これ2人前ぐらいでも、すごい、それはすごいな、一人で食べる。だ、大丈夫なの、アイドル揚げ物とか大丈夫なの。全然大丈夫ですね。食べます。ちょっと揚げ物 NG アイドル。ちょっとごめんなさいみたいな、うん、焼肉 NG みたいな。よし、じゃあこっちも食べてみよう。じゃあこのコロッケいただきます。うん、うん、出た、天丼、天丼出ました。天丼すごいサクサクですね。聞こえましたよね、サクサクの音。聞こえた聞こえた、うん、なんかあのサクサクでサクっていくじゃないですか、まずそこが気持ちいいですね、うん、で中はジャガイモがぎっしり詰まっててすごく美味しいです。大きいなこれ、うん、そうそうそう、すごい大きいですね。これ揚げるの時間かかる。そうでもないの。でも15分ぐらい、いやでも結構かかる、うん、15分。でかいフライパンとかじゃないと揚げられないですよね。うまいうまい、美味しいですよね、うん、美味しい、美味しい。うん、これは、うん、味のダブルスチールや。わらじだけにね。なるほどね、うん、かけた、うまいうまい、かしいとこも、はいはい、なんでこれスパイクコロッケとか名前しないの。確かに、わらじなのかな、確かに思いながら、確かに野球居酒屋なのに、野球だったら確かにね、スパイクとかがいいんじゃないかなと。おお、確かにそうです ね、イメージとしてはどうだ、うん、ユナの、あ、これさっき送りバント、送りバントでスクイーズですかね。お前バント好きだな。お前、お前全然バット振らねえな、持ってきてんのに。つまらん野球だなお前。いいじゃん、いいじゃん、野球のスタイルはいいじゃん。スモールベースボールでもいいじゃない。お前全然バット振んねえな。いや、なんか見た目はすごいでかいじゃないですか、うんうん、で、そのでかいから何かあるのかなと見せかけての、うん、本当に普通に美味しいコロッケっていう、ね、あ、見せかけてっていうことですね。体でかいからめっちゃ振ってくんじゃないかと思わせといて、こなさもできるよっていう。そうです、そうです、でもスクイズコロッケって頼んでこれ出てきたら、え、なんでってなるよ。スクイズコロッケだとさ、丸いの、丸いイメージになる、転がすみたいな。ああ、そうかそうか、そうだね、うん、こう野球ボールみたいなね、ーホームベースとかでいいんじゃない。ああ、いいですね、確かにこれちょっと、まあ、形はあれだけど。じゃこれホームベースにしちゃえばいいんじゃないですか。ブラウン監督じゃないですか。いや、投げベース投げ、このまま投げちゃうこれお待ちえってね、投げるの。でもホームベースになったらすごい写真とか撮りたくなりますよね。じゃあちょっと形変えていただいて。ホームベースコロッケ、そこまで曲げさせるみたいな感じ。だってこれで長年、これがだってね、定番っていうか、そのそうですよ、店のあれで看板クリーンアップな。じゃあホームベースが、ホームベースが変わればいいんじゃないですか、この形に。野球界を変える。おい、そういいかな、すげえな、鍋つねがいいって言うかな。言わない。特大とかつけてもいいんじゃないかな。特大とか、特大スパイクとかわかんないけど、あビッグとか、で特大残してあげる。特大わらじコロッケ、あ、特大ついてるの、ついてるついてる。じゃあ特大スパイクコロッケいいじゃないですか。うん、最後、さっき好きだって言いましたね、言ってたから、馬刺しです。スタンディングオベーション、めちゃくちゃ座ってるけど。ほら、やっぱりコロッケとナポリタン、嬉しい、結構食事系来たから、やっぱり居酒屋メニューっぽい、うん、お酒に合いそうな
メニューをちょっと食べたいなと思って、ね、順番絶対逆じゃない最初からいいのいいのでもこれなんか色が違いますよね。確かに。どういうこと？これはこれビジターとホームみたいなユニフォームの色じゃないこれまあまあ普通の馬刺し、うん、ここが縦紙。おお、あ、ここ？え？けじゃん、もうそれ。たてがみ？たてがみっていう動物ですか？ここ、ここでしょ？ここの、首の部分よ。食べたことない。あ、食べたことない。食べたことないです。おお、これは嬉しい。あ、嬉しい、私も嬉しいです。じゃあ、初ノーマルから言ったら、ノーマルね、うん。あ、美味しい。これ何枚でも食べたいです。これ飲めますね。すごいトロトロですよ。トロトロ。美味しそう。ニンニク入ってます？うん、入ってる。入ってない。うちのタレで作ってる。え、美味しいです。このこれ美味しいです。ニンニクの味がしました。オリジナルのニンニクダレ。はい。すごい、美味しいです。これにつける、すごい美味しいですね。あ、やっぱ刺しいいですね。毎朝食べたいですね。まあ、朝食うの良くないですか、さらっと食べられて。食生活変わってるやつだと思われるからいただきます。あ、これは好きです。大好きです。おー、はっきり言った。はっきり言った。なんかあれですね、食感が残るので。あ、そうなの。ちょっとなんか全然違う。そうですね、これはすぐなくなるんですけど、うん、これは口の中にずっとではないですけど残ってるの。ホルモンみたいな。へぇ、ちょっとコリコリクニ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 グミを永遠食べてるみたいな。へぇ、どっち好き？嬉しい。え、個人的にね。でもこちらを食べてちょっとこってりしてるなって思って、さっぱりでこっちを、あ、馬刺しを食べるみたいな。なるほどなるほど。ちょっとなんか脂が乗ってますね。これメニュー名はマハラ。マハラでいい。マハラの馬刺しじゃない。マハラの馬刺し。マハラ選手が飼ってる馬の馬刺し。普通に馬刺し。馬刺し、国産馬刺し。国産馬刺し。国産なんだ。あ、じゃあ。いやでもその方がいいのかもよ。だって馬刺し食べたい人はさ、うん、国産馬刺しだと。確かに。頼もうかなってなるけど。なりますね。マハラの馬刺しだとなんか怪しそうじゃん。すぐ怪我しそうじゃん。確かにね。え、これはこのままの方がいいのかな。できればそんなんだ。全部そうだよ。全部そうなっちゃう。こっちはいいでしょ、だって書いてオッケーよ。いつか八かも、はい、もうすぐ通常営業に戻るんですよ。はいはいはい、よかったです。で、店主が、メニューをね、まあ、減らして営業しようかとか、はいはいはい、新しくした方がいいのかって悩んでたわけですよ。なるほど。だからせっかくだからユナに新メニューを考えてもらおうかと思います。そんなことしちゃっていいんですか。じゃあわかめと大葉の違うそれ水とおっぺちゃんじゃん、ラーメンじゃん。それ今売ってるんで。ラーメン、それラーメン出したらそうだけど、うん、ラーメンの部分変えればいいんじゃないの。でもラーメンありますよね。ラーメンあんだよ。しかも辛さが選べるっていうのちょっと私ずっと気になってましたもん。辛いの好きなの。大好きです。チャレンジャー元。え、なに新メニュー。だからどういうの食べたいか。だから好きな、そうそう、好きなものでいいの。おつまみ系好きなわけじゃん。好きですね。そういうのなんか夢のさ、そうそうそう、夢の一皿みたいなの作ったらいいんじゃない。いろんなの合わせ盛りとかはどうですか。例えば馬刺し、チャンジャ、キムチ。いいじゃん。たてがみちょっとずつ乗ってるのね。そうです。あとお刺身も欲しいですね。完全試合みたいな。巻原みたいな。巻原完全試合。巻原も完全試合。巻原もいいですね。そしたらそれ頼んだだけでもいいよね。ちょっとずつね、うん、じゃあ別々に頼んでくれって話じゃん。そっか、馬刺しは馬刺しで頼んでくれって話じゃん。いやでもだからそのいっぱい乗ってるってことでしょ。いろんな、はい、いろんな合わせ盛り、ちょっとずつ、うん、うん、それで、うん、まあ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 取るってことだよね。だからちょっと子供の層を狙って、うん、フライドポテトのシャカシャカポテトみたいな、うん、味をたくさん出す、うんうんうん、
なんかあるじゃないですか、よく出店とかでシャカシャカポテトって言っていろんなバター醤油味、ガーリック味とか。あるある、好きだよね、こう。そうですね、それの辛いバージョンとか。おー、いいね、チリ系の、うん、チリ味、チリソース。今出してるフライドポテトはノーマル、チリ系、シンプル、シンプル、じゃあ味を変えてできる、それ全然。何味いきます？でもノーマルがあるんだったらやっぱ辛いの、私辛いの欲しいですね、うん、辛いのが、辛い味のポテトってあんまり食べたことないですね。辛いやつの名前はデスパイネ。なんとなく分かんない。いや、イメージは分かりますよ。デスソースから。デスパイネ。デスソースから来たやつだよね。デスパイネ味。デスパイネ味。あとバター醤油とか。あ、いいね、バター醤油。バター醤油な、誰？何味よ、じゃあ。ちょっとバター醤油なんだろう、王道かな、やっぱりね。うまいもんね。美味しいですね。コクもあるし、うん、さっぱり感もあるじゃん。そうですね。頼みたくなりますね。イバタだね、じゃあ。イバタ。イバタ味。醤油豚から。醤油豚、バターから来ちゃってる。この動画見たっつって来た人になんか。ああ。あ、特典どうすか。じゃあさっきの新メニューを。動画見てくれた人をサービス。サービス新メニュー、たてがみ。違う、たてがみ。これでも絶対頼んでくださいね、来たら。馬刺しね、うまいから。美味しかった、うん、じゃあこの動画を見て、来ましたって言ってくれた人にフライドポテト、しかも新メニューをサービスと。すごい、太っ腹。サービスですよ、そんなことありますか。じゃあもし俺らの動画のこと舐めてる。全然見ないと思ってんじゃないですか。4人ぐらいしか来ないから。皆さんお願いしますよ。ぜひその動画を見たと言ってください。ぜひお願いします。ここに来るとね、あの美味しいお酒と食べ物食べながら、うん、また野球好きにはたまらない。いや、絶対野球好きの方は好きですね。この試合見たいって言ったらあれば、うん、テレビの画面出してくれ。すごい。そうそう、高校野球の試合見ながら、すごい、お酒飲んだりもできますから。なかなかそんなあれ見たいなって言ってポチって出てくるのないですよね、うんうん、ぜひぜひお願いします、はい、あとテイクアウト弁当とかもやってますと。おー、そうなんですね。興味ある方ぜひお越しください。待ってます。はい、今日のゲスト、いきなりトークさんから葉月ゆなでした。ありがとうございました。ありがとうございました。いちかばちかで待ってます。